どうも、ハイチーです。今回はですね、先日行わせていただきました、塾さんでのイベントの、ダイジェスト映像を見ていただこうと思います。で、まずちょっと見ていただく前に、概要なんですけど、今回は、こちら、埼玉県の熊谷市にあります S ライブ籠原校さん、こちらでですね、11月に1回で12月に1回の計2回、イベントをさせてもらいました。で、ちょっとね、風邪ひいててね、声が出にくかった。で、11月はですね、中学校2年生以下、小学生と中1、中2の子。で、この前やった12月のイベントの方が中3生限定でやらせてもらったんですが、まあ、課題をやってもらって、ぐるぐる回りながら教えたりとか、で、中3生の方は前に立って、ちょっとこう、授業というか、勉強を教えるみたいなことをさせてもらって、で、あとは、個別相談ですね、まあ、1対1で。面談する時間を設けましたので、そんなことをやってきました。子供たちの顔がね、映ってしまうとちょっと良くないので、本当に短いものになってるんですが、ダイジェスト映像見ていただこうと思いますので、ぜひね、こちらをご覧ください。どうぞ。数字をここに入れたい。何かっていうと、円だったらここつながった部分だよね。円周のことね。円周で半径4で円周って書くね。はい、ということでね、ご覧いただきありがとうございました。で、まあね、ほんと短かったと思うんですけど、まあ、今回ね、こういう機会をいただいて、で、特に、中3生の方で行った前でね、授業をするっていうのは、もともと自分個別指導にいたので、そこでやったことがほぼないんですよ。たまにありましたけど。で、すげえ久々でね、正直、なんかもっとうまく、ね、教えてあげたかったというか、もっとうまくできたなっていう反省がすごい頭の中に思い浮かぶところはあるんですけど、ただ塾長さんがね、こう終わった後の感想を、子供たちがこんなん言ってましたよなんてよくね、言っていただいて、で、中3生は本当終わったばっかなんで、まだね、その感想もらってないんですけど、その2年生の方のイベントは結構こう、なんだろう、テンション上がるというか、喜んでくれてて、で、その後すぐテストだったんですよ、2年生で。結構ね、がっつり成績が上がった子なんかもいたみたいなので、まあ、少しはなんかな、プラスの影響というかが与えられたのかなというふうにポジティブなね、解釈をしておりますが、まあ、これからもね、まあ、こういう機会があるかどうかはまだわからないですけど、まあ、もしね、全国の塾の関係者の方とか、あとは本当小中高の公立学校、まあ、私立学校でもね、どちらもあれですけど、学校の関係者の方に呼んでいただけることがあれば、まあ、こういう機会もまたね、あったらいいなと思っておりますので、まあ、その際はね、今回思った反省点を生かして、もっといいものをね、子供たちに伝えられるように、まあ、普段のこの動画の活動もそうですけど、普段の仕事も踏まえて、まあ、人間としてもね、ちょっとね、声が大きくなっていかなきゃいけないとこは多々あると思いますので、まあ、いろんなものを磨いて、これからも精進していこうと思います。はい、関係者の皆様、ご連絡お待ちしてます。売り込むっていうね。はい、という感じでね、ここまでご視聴いただき本当にありがとうございました。